いやあ、靖国三世だ。今日紹介するのはな、俺が住んでる地元、滋賀県長浜市、海洋堂フィアミュージアム黒壁だ。ケンシロウの等身大も有名だぜ。さーて、始めるか。この海洋堂は、北斗の拳声優さんの神谷明さんも来てるんだぜ。まあ実際のお店の感じはこんな雰囲気です。このお店の奥に、北斗の拳の等身大もあります。さーて、お店から右歩いていきましょう。この道を左に曲がります。すると滋賀県長浜の引山博物館です。この引山博物館ではユネスコ文系文化遺産に登録されている、私の先祖藤岡泉が作った引山博物館が見られるぜ。さーてさて、中身を見ていくと、この通り、引山が飾られてるんだぜ。すごいねー。ってなわけで、靖国三世でした。また会おうぜ。